さあ、始めようか。始めようか。
悪い。ちょっと装備確認していいか。了解。ついでに少し一服しよう。キリト、お前の今の装備見せてくれ。おいおい、目が商人になってるぜ。リズお手製のものもあるんだから売ろうなんて考えるなよ。なあユージよ、それにアリスちゃんよ。どうかしたクライン？霧の字のやつ元気ねえよな。あ、クライン見ててわかるんだね。そりゃそうよ、付き合い長いからな。いや、アスナから事情は聞いたんだけどよ、あんまりだよな。あいつどこに行っても、なんて言ったらいいんだろうな、誰かのために傷つく男なんだよ。俺ら来たばかりで分かんねえこともたくさんあるからよ。あいつが傷つきそうな話題、俺が知らずにしてたらケツケって教えてくれや。そんだけ頼むな。軽薄で面妖な男というのは訂正が必要ですね。思慮深い友人の間違いでした。うん、キリトはああいう友達とずっと過ごしていたんだね。友情は勝ち負けではないですが、私たちの絆だって彼らには負けません。友情、負けずに行きましょう。うん、そうだね。
アリス。それでみんなでもっと仲良くなれたら最高だね。
連携せ。受けたまわりました。行きます。食らいなさい。行く行く。食らえ。いかにもここから先に何かいるって感じだな。全員準備はいいか。まずは攻撃パターン。あ、英語、いや神聖語は限られたものしか分かんねえんだよな。わりわり、パターンじゃなくて、戦いの型を見る。これだ。範囲攻撃をするのか単体攻撃のみなのか、それだけでも大収穫だ。今回で倒せるようならいいが、そうじゃないなら再度立て直そう。つまり熱くならずにステイクールに行こうってことだね。おお、それは知ってんのか。そうそう、ステイクールで行こうぜユージオ。アリスちゃんもステイクール。私は冷静です。キリト、久々に笑いましたね。そうだっけ。いや、こういう会話を俺ずっと見たいと思ってたことを今思い出したんだ。アンダーワールドで最初は一人ぼっちだった。でも今俺の友達が勢揃いして、こっちの友達と知り合って、それで一緒に戦ってくれようとしている。沈んでばかりいられないな。行こう、みんな。やる気満々だな、キリト。こりゃ退却する余地もくれねえかもしれねえぞ。直接会うとわかる。これはベクタの影防止ではあるが、ガブリエルじゃない。おそらく強さはネームドモンスター級だが、問題ないさ。このメンツでできないことなんてない。そうだろ。言ってくれるぜ。
威勢のいいこと言うじゃねえか、キリト。本当に。けれど、尺ですが、キリトにそう言われると。できる気しかしないよね、アリス。ええ。劣化の影防止を。お前が何だ。騎士としての役目を果たすのみです。いざ、尋常に勝負。Yeah!
で決める。こんにちは。ドロシー、どうしたんだろう。ずいぶんと気落ちしているな。いや、ドロシー、今日はいい天気だな。キリト？今日もいつものように薄暗いのですが、果たしてこれはいい天気と呼べるのでしょうか。それもそうか、ごめん。どうしたのですか。いや、ドロシーが元気なさそうだったんで話しかけてみたんだ。そうなのですか。はい、確かにそうですね。何かあったのか。実は
暗黒騎士団でお世話になった方が亡くなったのです。そうなのか。それは戦いで亡くなったわけでなく老衰です。騎士団の中では最年長で現役からは退き相談役を務める方でした。近々葬儀が執り行われるのですが、実は参加すべきかどうか悩んでいて。いけない理由があるんだな。その通りです。世話になったとは言いましたが、正確には召喚の母が世話になっていました。召喚はその人から疎まれていたのだと思います。召喚が人海人の父との間に生まれたからです。ああ、直接言われたことはありません。ただその人から避けられていたのは感じていました。ですから召喚が葬儀に並ぶと他の騎士たちからもあまりいい顔はされないと思いまして。そんなこと言うなよ。え？ですがドロシーは世話になったんだろ。だったらお別れの言葉くらい直接言うべきだ。キリト、なんなら俺も葬儀に付き合うよ。参加した方がいい。ありがとうございますキリト。こんにちは。その任務拝命いたします。ごめん遅れたか。何か重要な話をしてたところだよな。キリト来てくれたんですね。召喚は新たに任務を授かりました。ベクタの呪いなるもので各地が混乱に陥っていると聞きました。召喚も解決に尽力したいと思っています。カーディナル、シャスタ、なんで？ドロシーは病み上がりなんだぞ。キリト、こたびの騒動はお主の調査からも分かったが、単純に強い戦士を派遣して解決するものではない。魔獣やベクタの影帽子の撃破は神殿を中心とする一帯にかけられた魔獣の増殖に関する暗黒術を解除してからじゃ。つまりはその地の浄化ができる暗黒術もしくは神聖術の使い手が必要となる高度な術。それも広範囲で行わねばならん。周囲の神聖力を使うと考えると機会は一度きりじゃ。確実性が求められる。そしてこの状態以上の解除、浄化の神聖術を会得しているものですぐに動けるものはマシとドロシしかおらん。わしが行くつもりじゃった。そのための準備もしておったからな。召喚がその任務をやりたいと申してたのです。カーディナル殿は人海の要、万が一のことがあっては新たな戦争の火種になります。それは絶対に避けなくてはなりません。そもそも今は人海に協力してもらっているとはいえまだ暗黒海内での問題です。ならば暗黒騎士が動くのが定石というもの。これは暗黒海全体のメンツにも関わる問題です。でも俺も反対した。一人の力に頼る作戦はそいつが倒れればおしまいになる。万が一ドロシーに出てもらうにしても負担を減らすような作戦が必要だ。だがカーディナルはすでにそれも用意していた。それならという話になったんだ。うむ、浄化や解除の術を最大限強化する陣機を作成する。今から見せようキリト。これはロニエとティーゼが持ち帰ってくれたものじゃ。
ダークテリトリーに浄化の逸話は少ない。ありったけの逸話を調べて各地から高リソースになるものを集めてもらった。そして核となるものにオブシディア城に保管されておった鉄血の時代終結の際に使用された戦機を組み込む。今より昔混乱していたダークテリトリーの時代を終わらせる戦いに使われたものだ。果たしてどんな陣機になるか。システムコール。勝手に手のひらに。陣機とは使い手を選ぶものなのじゃ、ドロシー。陣機はお主を選んだ。どんな形になるか予想できんかったが、こうなったか。旗が陣機。旗というものは様々な役目がある。核となったものは戦機じゃったが、何かの象徴のために、存在を示すために、あらゆる使い方をされる。和平の象徴となっているドロシーにふさわしい形を取ったと言えるな。名はそうじゃな、成功の旗とでもしておこうか。成功の旗、これが召喚の陣機。ダークテリトリーで自身の存在証明に悩んでいた彼女にとって、その旗はまるで天からの贈り物のように見えたそうだ。嬉しそうに微笑む彼女を見たら、俺はもう何も言えなくなった。君に辛い思いをしてほしくないだなんて。天幕に戻るか。待って、待ってください。あ、もう出発するんですか？召喚を置いていかないでください。そんなつもりないよ。一旦施設団の拠点に戻ろうとしただけさ。ドロシーが手伝ってくれることも他のみんなに知らせなきゃいけないし。あんまり走るなよ。病み上がりだってことを忘れてるだろ。キリト、怒ってますか？君に相談なしでしたこと。違うよ、怒ってない。俺は俺は心配なんだ。ドロシー、無理してないか？カイナンのこともあった。俺たちゆっくり弔いもできてない。その上これだ。ドロシーは十分頑張った。嫌なら逃げていいんだぞ。キリト、召喚がこたびの任務を受け入れているのはだからこそなのです。きっとカイナン殿がいたらこう言いました。ドロシーさん、頑張ってくださいね。暗黒界がこの調子じゃ商売もおちおちできませんよって、君にもこう言います。キリトさん、和平を成し遂げて私を儲けさせてくださいよ。怖いのは嫌です。守ってくださいねって。キリト、召喚だって君と同じく気持ちの整理はできていませんよ。でもだからこそ誰かの役に立ちたい。カイナン殿、あんなに怖がりだったのに戦場に現れて助けてくれました。最後まで召喚たちを心配してた。
勇気があって献身的な人でした。優しい人でした。きっとやりたいことがたくさんあった。でも亡くなってしまった。キリト、召喚はみんなを守ってあげたい。これ以上誰かを失って悲しみたくない。力があるならか弱き人たちのためにこそ振るわなくては。キリトもそう思いませんか？そうだな。キリト、君だってカイナン殿と仲良くしていた。辛くないはずがない。泣いていいんですよ。肩貸します。友達ですから。今だけ、二人だけでカイナン殿を忍びましょう。よし、もう一度山ゴブリン族領禁忌の神殿ヨーロに行こう。リベンジを果たす時だ。いや、ドロシー、あと食事中だったか。すみません。ですがこれも任務に向けての準備でして。いや、邪魔したのは俺の方だから。にしてもよく食べるな。体力をつけるためには食べるのが一番です。休んでいた分を取り戻すためにもなるべく早急に。そうだな。でも本当にドロシーが戻ってきてくれて助かるよ。キリト、カーディナル殿や他の皆さんのおかげで召喚はこうして元気でいられます。それに授かった神器、成功の旗を振るうためにもしっかり食べておきませんと。なあ、すごいものを授かったよな。まだこの旗がどれほどの力を発揮するのかは分かりません。ですが必ずこの世界を救うために使いこなしてみせましょう。ドロシー。何ですかキリト。あまり無理しないでくれよ。ドロシーが倒れたら悲しむ人がいる。サライや俺もだ。あ、はい、分かっております。責務を全うする覚悟はありますので。あ、じゃあ食事中に悪かったな。あ、いえ、気にしないでください。キリト、これからもよろしくです。あ、こちらこそ。サライじゃないか。一人でどうしたんだ？あ、キリトだ。サライはね、今お使い中。へえ、お使いをしてたのか。偉いじゃないか、サライ。うん、セルカのお手伝いをしてるの。ドロシー、目が覚めたから栄養のあるお料理を食べて元気になってもらうの。セルカ、料理上手。
そうか、セルカの料理を手伝ってるんだな。あ、一人で大丈夫かい？平気、サロイ頑張る。ドロシー、早く元気になってほしいから。そうだな、サライたちが頑張ってくれればきっとドロシーもすぐに回復するだろうし。うん、昨日ね、ドロシーとセルカと一緒のお布団で仲良く寝たの。カーディナルのところが一気に賑やかになったな。ねえキリト、ドロシーのこと守ってくれる？サライ、あ、そうだな、今度は俺がドロシーを守ってやる番だ。よかった。うん、お願いね、約束。分かった、サライ、ドロシーのことは必ず守るよ、約束だ。いや、シャスターじゃないか。おお、誰かと思えばキリト、お前だったか。何か考え事でもしていたのか。うん、そうだな。いくらベクタシンに操られていたとはいえ、お前たちには随分と迷惑をかけた。これではせっかくの和平も遠のいてしまう。我ながら愚かな真似をしたものだなと思い返していたのだ。でも仕方がないだろ、シャスターは何も悪くないさ。キリトよ、考えてみればお前は不思議なやつだな。どういう意味だ？暗黒怪人でも人怪人でもないお前によって、この世界に初の和平がもたらされようとしているからだ。お前の手によってもうあと少しで念願の和平に手が届きそうなのだ。とても不思議な話だ。なんだ、だったら何も不思議はないよ。俺はただ無駄な争いを避けようとしてるだけさ。まったくお前というやつは、言っておくがこれでも感謝しているつもりなのだぞ。だがまだまだ問題は山積みだ。ドロシーのことも含めてこれからもよろしく頼む。ああ、任せてくれよ。やった。あれはリピアだ。どうしたんだろう、声でもかけるか。やあリピア、ちょっといいか。ああ、誰かと思えばキリト、あなたでしたか。何か思い詰めた表情をしていたけど大丈夫か。そう、自分ではそんなつもりはなかったのだけど。無理はしない方がいい、まだこの先戦いは続きそうだからな。そうね、ベクタシンに操られていたとはいえ、私は何と過ちを犯したのかしら。和平こそが必要なのに。そのことならリピアが悩む必要はないよ。みんながベクタに操られていたんだから仕方がないだろう。そう、あなたって優しいのね。ドロシーが気を許したのもうなずけます。ドロシーはこの場合関係ないんじゃ。いいえ、あるわ。アナコとの会話にやたらとキリトのことが話題に上がるもの。え、そうなのか。もともと口数が少ないし、何かを言いふらすような子じゃないけど、だからこそあなたの話題を口にした時は少し驚いたの。キリトの周りには女性がやたらと集まると言ってたわ。それは、その、ん？それ褒めてないよな。
ドロシーが同じ年頃の子たちと話をしたり、それを嬉しそうに話しているのを聞くと感慨深くてなんかもう親の気持ちだな。そうね。だからドロシーのことよろしく頼むわね。あ、任せてくれ。ドロシーは絶対守る。ドロシーを泣かしたら許さないわよ。なんか目が笑ってないな。どうかしらね。お疲れ。はい、いい葬儀でした。きっと個人も喜んでいることでしょう。そうだな。あれだけの暗黒騎士たちが参列していて、個人を偲ぶ良い集まりだったと思います。召喚の母が亡くなった時、暗黒騎士団で葬儀を行いましたが、娘である召喚は参列できませんでした。あくまで団内の葬儀です。シャスター様とリピア様のご厚意で3人だけで弔う機会はいただけました。召喚の存在は昔から問題視されていたので、守る意味合いでもそうしてくださったようです。そうだったのか。それで今日も出席をためらっていたんだな。もし仮に召喚が死んだとしたら、騎士団の皆は召喚のようなものを弔ってくれるでしょうか。皆に思い出してもらえるような存在に召喚はなり得ているのか。なあドロシー。はい。わよし、やっといい顔になったな。リアルワールドではこうやって落ち込んだ人間を元気づけるんだ。ほんとほんと、おまじないってやつだな。ほわぐらい。そうだよ。こうすると辛いことや嫌なことを忘れるだろ。こう、なるほど。ドロシーはこれから俺たちみんな大勢の人と思い出を紡ぐんだ。まだまだ先のことを考えたって仕方がないだろ。六番の人。そうだよ。だから今悩んでたって無意味なんだって。まだ言うか。いかいよ。お願い、ひがらない。どうだ、おまじない、聞いたか。おかげさまで。